あ、今日は何をするんですか、はい、今日発声練習を、もうずっと、もう5年、10年ぐらいですよね、なりますね、かなりなります。長いこと、ずっと先生にお世話になってた僕のマスターです、師匠ですいつものルーティーンって感じですね。大阪帰ると良くないです大阪弁が出ると良くない良くない、はいはい、それはぜひ入れといてくださいじゃあ運動します、はい、せーの、1、2、3、4、OK、 ちょっと離れてください、はい、後ろぶつからないこれ2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、今来ました？はい、いや1時間ぐらい前に起きました。はい足開いて股関節よく開く開くボキボキってます。いいだだだで徐々に上がってくる。もう一回、もう一回、股関節硬いのダメ、もっと下まで体の前に倒さないで上半身起こしてやるはい、次シュッシュッシュッ腕と腕水平水平6、7、8、腕シュッシュッシュッ5、6、1時間怒られっぱなしですからじゃあフォア行くよ、はい、ジョイントの方に息を流して込まなきゃいけないからつむじの方向に息を入っていく。1、2、のの時に下顎がこう下に開きすぎちゃってて、はい、落ちてしまうので、はい、うわー同じ方向にうわーうわーそうですそうですうわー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 うわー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 レイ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 ロレイレイロレイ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 ロレイレイロレイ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 ロレイレイロそうそうそう気取った状態ですよね。はい。カネボーフォービューティフルヒューマンライフ。カネボーフォービューティフルヒューマンライフ。家族の集まる季節、夏のカルピスギフト。家族の集まる季節、夏のカルピスギフト。こねると膨らむ不思議なお菓子。こねると膨らむ不思議なお菓子だよね、はい、で、この時もちょっと大阪入ってるよ。こねると膨らむ不思議なお菓子なんでかわかります？こねると膨らむ今のだとね、はい、ちょっと森本レオさんみたいな、はいはい、こねるとってあじゃなくてこねると膨らむ不思議なお菓子さん、はい、こねると膨らむ不思議なお菓子そっちにもなるほど、はいはいはいわかる？わかりますで、大阪の人にわざとやらせよう小田原熱海館に小田原熱海館にそうそうそう今の響きただトロッコで土を運搬するそれが面白さに見に行ったのであるそれが面白さで見に行ったのであるそれが面白さに見にそれが面白さに見に行ったのであるそうそうこの響きなんですよそれが面白さに見に行ったのであるこのまま歌えばいいそれが面白さに見に行ったのであるこのまま歌ってあーあーいや、そうやってやるねそれが面白さに見に行ったのであるうんうん歌えって言ったよねあーそれが面白さにあー自分の歌を歌えあなーもない原にはなーもない原には名前をつけましょうそういう響きなの、ね、ってことですね。なるほど。下っ腹を出さないみっともない。はい。はい、ふで、今と同じですけど、ふー、もう鼻歌のように、いつものようにやってください。はい。3、ふー。
にもいいですよね。あの重く作らないっていうか、はいはい、今ので十分なんですよね、うん、でそれに対していつもやってるあの2のあの場所がちょっと後ろに行くの、せーの、後ろ後ろ、もっと2ってこっちだから、ほらまたこっち行ってるよ、こっち鳴らさない鳴らさない、な今もう一緒にしちゃってるから、そうじゃなくて単なる発声だと思って、そう、それはさっきの位置よりちょっと後ろなの、はい、わかります、わかります。そうしたらさっきの位置の響きと今のところのをジョイントして空間広げていくわけ、今の響きこれがなめっちゃいい声でも久しぶりに会ったけどいいかもね、うん、これが和装覚えとかね、うん、大阪が行けないんじゃないんだけど、大阪弁で喋る誰って商人こと商人の人が喋るでしょ、あれは発声学的には息が落ちてるんですよね、僕大阪弁でしょ、だから大阪弁を喋るたびにこの発声練習と逆のことをやってしまうから、大阪弁を喋るなっていう話ですよ切り替えれたらいいんですよね、そうですそうです、はい、ただこうやって喋ってもウケへんでしょそこなんですよね、難しいのはね、 MC の方に意識がいきたいじゃん、そっち歌だからね、そうですそうです、 MC じゃない、切り替えないとダメですね、こうやってウケるトークを考えようのの、出ちゃってちゃう、でもうちょっととんがらすの、はい、そのイメージで今度は微笑むだけで頭の中ではなって言ってくれる、もっとなでいい、最後でわーってやらないんだっていうの、そこにいる、そう最後で気持ちよくなって鳴らすなっつってんのにすごい、これ B だよ、あ、B ですよ、そう、わお、出ないよね、普通じゃない出ない、私出ないもん、これすごくいい声、結節がなくなるっていうのはすごいことなんですよ、はい、実は、ね、お医者さんはあれっていう感じ、んってこれないねないねって、まあ良かったねってそれだけないですよって言われて、だから普通は考えられないでしょ、うん、だって手術しなきゃいけないかもしれないって言ってたんだから、そうそうそう、だからだから非常にいい使い方をしたから自分で直しちゃったって、うん、はい、ね、歌いながらね、うん、すごいことだと思います、いや、よかったです、本当に、うん、で、歌って D が出るようになったんですよ、じゃあ歌って違う、ちゃんと歌って、はい、なんかないですかね、オートオンゲちょっとやってみて、赤な黒板いたち止まる時はあなたがくれた言葉を握りしめて
今消えてゆく、違う、今消えてゆく風景をいつまでも思い出せるように焼き付けようとしても瞬きする。これがさっき小渕さんとも話したんですけど、小袋の音楽の世界の歌い方になってるわけ。わかりますよ、わかります。今もう、もうそうなっちゃってるわけ。だからそれと発声であんなに簡単に、ね、響きのいい声で出してたのに、これが小袋の世界なんですよ。だからそれを、下です。だからどう融和させるかがね、問題なんですよねって話した。その人、そのシンガーの世界と、いや、発声とのね、その融和、これがいいです。いいけど、今でも音楽的にこういう風に歌いたいんだってのあるじゃない。やってるやん。うわぁ、うん、たびに凍えてしまう。違う。うわぁ、の明けが君の優しさだったと気づけなかった。あの日の涙、降りてきてるんですよね、響きがね。これを、いや、僕もね、その通りなの。つい降りてきてしまうんですよね。そう、あいうえを滑舌すると息が猛烈に多くなっちゃうわけ。ああ、なるほど。ダーってなっちゃってるので、それはやっぱり長年のそのもう、うん、活動でそういう音楽やってきてるわけだから、発音とね。そうなんですよ、発音する時のイメージがやっぱりこう、これとなかなか一致しないんですよね。しないですよ、ね、そうすごく落ちてる感じの発音になっちゃってるわけ、はいはい、日本語喋る時に、うん、もっと上なんですよ、ここから上なんですよね。まばたきするたびにこぼれてしまう。今どこで歌ってる？ここで、うん、だからここで歌ってるね。そうですね、だから響きで歌ってないわけ。ああ、なるほど。だから苦しくなっちゃうんだよね。ああ、なるほど。で、さっき言ったようにまばたきするたびに、まばたきするたびにでしょ、喋、うん、ってる時はいいの。まばたきするたびに、まばたきするたびに、その今のまばたきする、まばた、まばた、ま、まばたきするたびに、そっちの、それでたが多いでしょ、まばたきするた、また、それがまばたきするたびに、なの。まばたきする、違う、まばたきするたびに、こぼれてしまう。に、に、ここですよね。にで、に、まばたきを、に、ここでまばたき言える気しないですもんね。でしょ。そう、次の。そこ、ここですよね。うん、じゃあなんでかっていうと、あ行でしょ。あ行は落ちやすい。これ世界的にそう。なるほど。要するにここからあって、ああ、なるほど。下顎が下がるので、まあってこうなりやすいけ。だから。まあっていうふうに上に笑え笑えって、これも世界各国共通だから笑う。まにににまばたきするたびに、はい、こぼれてしまう。そういうことね。こっちから上ですよ。難しいな。上で鳴らすってことじゃないのね。でもうちょっと鳴らしてみて、多分もう大丈夫だ。まあ、そうまばたき、まばたきするたびにこぼれてしまう、こぼれてしまう。
化の訳が君の優しさだったと気づけなかった。あの日の涙。そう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 、それといかに言葉の使い方を一致させていくか、一致させていく。でできないはずがない、この前やったんだから。お疲れ様でした。ありがとうございました。すいません。ありがとうございました。落ち着けて。お疲れ様でした。じゃ帰りましょうか。もう疲れましたね。1時間やるんですよいつも俺。これから、はい、M ステ、 M ステ頑張ってきます。先生からダメ出しの LINE が来ないように頑張ります。絶対チェックされますもん、はい、もう何やってんねんで怒られるんで。大阪弁で喋るなって言われるんで。頑張ります。君の中に僕の中に桜